皆さんどうもこんにちは。アプリゲーム情報局のシーサーです。今日も動画を見ていただいてありがとうございます。今回はですね、動画のタイトルにありますように、鬼滅の刃のスマホゲームがついに配信されましたので、今回はですね、鬼滅の刃の新作スマホゲームをバシッと紹介していきたいと思います。今回紹介する鬼滅の刃のスマホゲームなんですけども、現在海外での正式リリースという形で、日本国内での配信っていうのはまだ確定していないんですけども、こちらの動画の反響によっては十分日本国内での配信もあると思いますので、ぜひね、皆さん動画の高評価で応援拡散の方よろしくお願いします。またですね、今回紹介するスマホゲームは僕自身がねプレイして遊んだ動画になりますので、遊んでみたいって方はですね、コメント欄と動画の高評価で教えてください。ということで、鬼滅の刃の新作スマホゲームを先行プレイ動画、早速見ていきましょう。本作は鬼滅の刃を題材にしたゲームで、自分だけのチームを自由に編成してマルチバトルができるアクション格闘モバイルゲームです。そんな本作どのようなゲームかというと、本作はですね、多数の鬼滅の刃の登場キャラクターを楽しめます。こちら鬼滅の刃のスマホゲームはね、主人公の炭治郎、禰豆子はもちろん、同期組の善逸だったり、伊之助以外にも各柱や登場シーンが少なかったサビトだったり、マコモも登場します。本当にね、作中に登場する鬼滅の刃の登場キャラが多数登場します。続いてですね、ド迫力な奥義と決起術を楽しめます。本作はね、鬼滅の刃の作中に登場するド迫力な奥義だったり決起術が使用できるんですけども、非常にねアニメ顔負けなド迫力なアクション演出で遊べます。それ以外にもですね、2つ隊と鬼側を自由に選択して自分だけのチーム編成を楽しめます。こちら鬼滅の刃のスマホゲームはね、原作の鬼滅の刃に登場するキャラクターの中から2つ隊と鬼側関係なくね、プレイヤーが自由にチーム編成できます。本当にね、作中では考えられないドリームチームを作れます。
はい、ということで今回なんですけども、鬼滅の刃の新作スマホゲームを先行プレイした動画を紹介しました。少しでもね、遊んでみたいと思った方はですね、ぜひ動画の高評価もしくはね、チャンネル登録の方よろしくお願いします。今後ですね、 YouTube のチャンネル登録している方限定にダウンロードのやり方をねご紹介しますので、ぜひね楽しみにしていてください。こちらのチャンネルはちょっとした隙間時間に遊べるスマホゲームだったり、夏休みや冬休みなど長期休みにがっつり遊べるスマホゲームをたくさん紹介します。またですね、 YouTube をチャンネル登録してもらうと YouTube のコミュニティ欄を見ることができます。動画よりも早く速報で新作スマホゲーム情報やスマホゲームの事前登録情報を定期的に紹介してますので、もしよかったらね、ぜひこの機会にチャンネル登録もよろしくお願いします。最後にですね、ブログもやっています。 YouTube では紹介しきれないたくさんの無料スマホゲームをブログで紹介しますので、動画の説明欄からブログもチェックしてみてください。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。次回の動画でお会いしましょう。プリゲーム情報局のシーサーでした。バイバーイ。